今日ちょっとねSD カードがちょっと壊れて朝のデータが全部吹っ飛んでしまいましたなのでちょっとね動画ちょっと短くなるんですけどすみません。でもまあ今日お伝えしたいことはもう決まっておりまして、ご報告っていう動画になります。りんちゃんの件なんですけど、りんちゃんちょっとね9ヶ月間ずっとヒートが来ないという状態が続いておりまして、で先日病院に行きました。でエコー検査をしたんですけど、ちょっとね子宮の中が腫れている部分があるということで、おそらくヒートの前兆ではないかという話でありました。最悪ね、その子宮蓄膿症っていうこともあるかもしれないですけど、子宮蓄膿症だとどうなんだろうね、普通ヒートの後になりやすかったりとかするみたいなので、だからその可能性はないと信じたいんですが、それにしても9ヶ月っていうのは長いですし、あとちっちゃい子犬の頃からヒートになるんですけど、やっぱり周期がね結構りんちゃんの場合はねばらつきが多いんだよね。早くなって短かったり長かったりとかするからね。バラバラだったよね。そういう背景もありまして、今後のりんちゃんについてですね2人で話し合いました。その結果ですけど、りんちゃんの避妊手術をすることを決定しました。今からねたとえヒートが来たとしても避妊手術します。やっぱり先ほども申した通り、ちょっと周期のばらつきもちょっと不安ですし、一番考えなければいけないのはりんちゃんの健康を守ることなので、そういうふうに決定いたしました。ご理解いただけると嬉しいです。そういうとですね、なぜ今まで避妊手術をしてこなかったんだっていう方もいらっしゃると思います。その理由はですね、私たちは繁殖を目指しておりました。なぜ繁殖を目指したのかというと、この子たちの自発的な行動を尊重したいということが第一にありました。繁殖したければ繁殖してもいいし、でもそれはやっぱり経済的にも限りがあるので、どこかでストップしないといけない部分ではあるんですけど、できる限りのやっぱこの子たちの自発的な行動を尊重したいということで、避妊去勢をしないっていう、みんなですけど全員ですけど、そういった方針で今までやってきました。実際長男の豆次郎とりんちゃんは繁殖活動をしたことが1回だけあります。豆次郎がその当時3歳、もう4歳手前の頃の3歳ですねと、2歳ちょっと超えたぐらいのりんちゃんが繁殖活動にチャレンジしたんですけど、結果としては繁殖には行き着きませんでした。りんちゃんの判断に任せるっていう形で、それはそれで良かったと思っています。私たちはね、何が何でも繁殖させるっていうことを目指してたわけではなくて、あくまでこの子たちの自発的な行動を尊重した上で繁殖を目指しておりました。世界でもこの去勢避妊っていうのは一つのテーマになっていて、する方がいいのかしない方がいいのかっていう議論があります。そういう研究論文もたくさんあります。日本は去勢避妊することがルールであると、マナーであるっていう考え方ですが、一方で去勢避妊を良しとしない国も数多くあります。それはどちらも間違っていないと私は思います。結局人間が支配するこの社会の中で、この子たちのペットが自由な状態で生きるということは非常に難しいことだと思っておりますし、もし世界的にその去勢避妊してはいけないという極端な法律が出たとしたら、いろんなことが起こってしまうと思うんですよね。みんなね、飼い主さんがそのペットのことを大事にしてくれればいいんですけど、やっぱり今でもそうじゃない人がたくさんいる中で、もしそういう法律ができたら、野良犬も増えるでしょうし、その中で疫病が増えてきたり、恐ろしいのが狂犬病という病気ですけど、人間もペットも幸せにならない社会になってしまうので、するっていう考え方も間違っていないと思います。ある一方で、その去勢避妊っていうのはちょっと動物がかわいそうなんじゃないのっていう、そういう
考え方も間違っていないと思うんですよね。この議論の中で答えっていうのはおそらくないと思います。それは飼い主さんそれぞれが答えを導き出さないといけないと思うのですが、なので私たちの考えとすればどっちも間違っていないし、でもその両極端にいるわけじゃないっていう、するしないの間中間地点で、自分たちの答えを見出したって感じで今までやってきました。僕らは絶対に自分たちの考えをね、他の会員さんに押し付けたりすることもないですし、でまた押し付けられるのもあまり好きじゃないので、お互いね会員さん同士尊重し合いながらね、人間が支配するこの世界の中でワンコたちがペットたちがね、幸せに暮らせるような環境づくりをね、みんなで考えていけたらなと思っております。最後に、これは私たちがこの子たちを育ててきて感じたことやりゅうちゃんのことに関してですね、ご報告して最後にしたいと思います。まめちゃんといくちゃんの場合は奇形だったので睾丸が降りてこないという、いくちゃんの場合はもう睾丸が2つお腹の中にあって、で、これ放置しておくと本当に命に関わることなので、生後8ヶ月で去勢しております。でまめちゃんは1つは降りてきたんですけど、1つは鼠径部の中にあって、これ先生とね、病院の先生と相談して3歳までだったらいいよっていうことで3歳で去勢しております。まだ今避妊去勢していないのはりんちゃんとりゅうちゃんですね、この2人なんですけど、じゃありゅうちゃんどうするんだっていう話なんですけど、りゅうちゃんは私たちの中では3歳ぐらいまでは去勢せずにそのままでいこうかなと思います。やっぱりちょっと精神的な成長を優先したいっていうこともあって、これ科学的に証明されてるんですが、僕らの体感なんですけどやっぱり早くするとちょっとなんていうのかな、成長が止まるような感覚がする。実際にそういうね論文もあるのよね、研究論文もあったりするんだけど、一方でそれは関係ないという論文もあったりするわけよね。だから何とも言えない、答えがないので、科学的に証明されてないので何とも言えないんですけど、僕らが育てた感じ、いくちゃんは生後8ヶ月なんですけど、やっぱりちょっとね精神的に幼い部分があってちょっと浮くんだよね。でいくちゃんだけ浮いてしまうと、ワンちゃんの世界の中でちょっと浮いちゃうっていう部分はあるんですよ。今でもちょっとそういう部分があるじゃん。だからそういう意味でもちろんいくちゃんのもともとの個性かもしれないですけどね、これははっきりは言えないんですけど、そういう意味でりゅうちゃんもねちょっともう少し精神的にたくましくなってからやるんだったらするって形になると思います。今日ちょっと動画が短くなりました。ちょっといろいろ機器トラブルなのですいません。また明日からね通常通りできればいいんですが機器が壊れてて、結構今までもね、何回か機器トラブルでね、すごい面白かったり可愛かったり今日の朝も面白かったですよね。場面が全てデータが消えたりとかね。一応復旧のアプリとかも使ったけど、ソフトとか使ったけどダメだったね。ダメでした。ダメでした。すみません。気持ちを切り替えてまたね、楽しい動画を作っていければと思っております。今日はこの辺で失礼いたします。